皆さんこんにちは、こんばんは。今から私のお部屋のルームツアーを始めていきたいと思います。よろしくお願いします。私は東京で実家暮らしをしていて、お部屋の広さは 5.6 畳ぐらいで、6畳ないくらいの小さいお部屋です。で、お部屋のテーマはレトロポップとか北欧のカラフルな感じとか、ちょっとミッドセンチュリーっぽいものがあったりとかして、とにかく自分の好きなものをいっぱい詰め込んだ空間になってます。ちょっとカラフルで落ち着きないって思うかもしれないんですけど、ちょっと最後まで見ていただけたら嬉しいなと思います。はい、早速お部屋を紹介していきたいと思います。まず私のお部屋なんですけど、壁紙がこのお家を作る時に選べて、このミントグリーンの地に白いドットの壁紙になってます。なのでちょっとかなりカラフルな上に壁にも柄と色があるというちょっとうるさめな感じですね。はい。で、まずお洋服のラックから紹介していきたいと思います。このラックは IKEA のラックで多分一番シンプルなものですね。お値段も多分1000円前後ぐらいだったと思います。お洋服は結構私普段色物とか柄物とか多いので、こんな感じでお部屋のインテリアの一部としてお洋服を飾ったりしてます。このハンガーは楽天で購入して、これは多分5本で300円とかで購入しました。お洋服のラックの下がこんな感じで、お洋服屋さんのディスプレイみたいな感じにしてて、これはフランフランで購入した造花なんですけど、ちょっと水玉のチューリップとか可愛いかなって思ってきました。で、この辺の洋書みたいなのは古い雑誌とか、これも古い L とかを置いてちょっとぽい感じで配置してます。このトランクとかもちょっと可愛いなと思って、これも多分ヴィンテージの雑貨で買いました。で、これはフライングタイガーで購入したライトで、文字が好きな文字にできて、私マチコっていうので、マチコの部屋っていう感じで文字を配置して置いてます。これライトなんですけど、普通につけたり消したりできます。はい。で、こっち側もIKEA のラックですね。こっち側にはニットとかトレーナーとかパンツとかを置くようにしてます。で、下がデニムとかベージュのパンツとか柄のパンツとか置いてて、上側がニットになってますね。配置とかは結構見栄え重視でポンポンって適当に置いてます。で、こういうラックって結構こんな感じで隙間が空いちゃったりすると思うんですけど、そういう時はこれは多分300均か100均で買ったんですけど、こういう隙間を埋める差し込み式のものを入れてあげると、仕分けられるし、デッドスペースもなくせるっていうので、これ結構便利なのでおすすめです。で、上側にもフライングタイガーとか、これも手作りなんですけど、このパチスロの照明とか、ちょっと変わった雑貨とかを置いたりしてます。で、こっち側の壁なんですけど、私結構この余白があると、なんだか埋めたくなるという衝動に駆られてしまい、こんな感じでフォトフレームとかウォールラックとかを飾って、こういう隙間を埋めたりしてます。で、私原田修さんっていう最近ちょっと流行ってるんだけど、おさむグッズが大好きで、おさむの絵とかを結構飾ってますね。これはちょっと友達がくれた絵なんですけど、そういうのとか、ちょっとお部屋の雰囲気に合うものを置くようにしてます。雑貨とかもこの辺に置いたりとかしてます。これもフライングタイガーで購入した風船なんですけど、膨らましたらあんまり可愛くなかったので、壁に貼り付けたりとかしてます。この時計は楽天で購入しました。レコード型の時計可愛いなと思って、これガラス製なんですけど、お値段多分2000円ぐらいで購入しました。とっても可愛いです。こういう四角の中に1個丸がポンってあるとバランスも取れて可愛いかなっていう風に思います。このエアコンのコンセントとかちょっと生活感が出るなってものはマスキングテープでつけてちょっと生活感を隠したりとかしてます。で、次紹介するのが、ドレッサーですね。これは IKEA で買ったんですけど、キャットハウスみたいな感じなんですけど、ドレッサーにいいかなって思って、ちょっと改造して、IKEA のキャットツールを、ドレッサー風にしました。椅子は楽天で購入したんですけど、5000円ぐらいかな。プラスチックの、椅子なんですけど、
なんかちょっとミッドセンチュリーっぽくて可愛いかなと思って購入しました。化粧品とかもなんかこういう風に収納してて、この下にはめ込む箱はちょうどいい形の段ボールにこう布を貼ってこうティッシュケースとしても使えて、こう小物も入れられるみたいな感じにしてます。鏡はまん丸がいいかなと思って、全体で見るとこんな感じなんですけど、なんか丸だとこう部屋にあって可愛いかなと思ったので、丸い鏡をカーテンのレールのところに引っ掛けて、ここでお化粧するようにしてます。結構窓際に置くと自然光が入るので、すごいいいかなっていう風に思います。で、次、ベッド側に行くんですけど、ベッド側は、ベッドシーツはまず、IKEA で購入しました。なんか結構 IKEA ってシーズンでコロコロ柄が変わっちゃうんですけど、結構昔のとか可愛かったりするので、IKEA ベッドシーツで調べて、これ結構多分もう廃盤になっちゃったやつなんですけど、調べて購入したりしてます。あと3つぐらい IKEA のいろんな柄の持ってるんですけど、これが一番お気に入りです。クッションは、こっちのオレンジのはフライングタイガーで購入しました。多分1000円しないぐらいでした。この黄色いクッションは楽天で購入しました。これは3000円ぐらいでしたかね。なんですけど、なんかもちもちしててすごい気持ちよくて可愛いです。いろんな色もありました。で、壁なんですけど、ここは結構ジャケ買いしたレコードを飾るようにしてて、この辺はめっちゃお気に入りのレコードを飾ってます。飾る時に置いてるこのラックなんですけど、この画鋲で留められるようになってて、結構賃貸とかって大きな穴とか開けられないと思うんですけど、これ画鋲で固定できるんで、レコードぐらいの軽いものだったら全然楽々支えられるぐらいしっかりしてるので、こう画鋲で付けられるなんかレールみたいなのを付けてます。これもいろんな色あって、これは楽天で1個500円ぐらいだったんですけど、ホームセンターとかだと多分200円ぐらいで売ってるので、結構おすすめです。こんな感じでジャケ買いしたレコードとか、あとなんかちょっと可愛い時計とか小物を置くようにしてます。で、私の部屋ちょっと高配天井になってて、これは多分骨董市かどっかで買ったなんか古い可愛い布みたいなのをここにつけて飾ったりしてます。ちょっと天井寂しいなと思ったので。こっちのカーテンはビーズカーテンなんですけど、なんかのれんみたいなのをこう切ってカーテンレールに直にこうスライドさせて入れてます。なんかビーズのカーテンなんかちょっとレトロで可愛いなって思ったのでビーズカーテンにしてます。こっち側ののれんはなんか昔の本当のリンゴジュースの蓋をこうつなぎ合わせてこうカーテンにしてます。ちょっと不思議なんですけど、ちょっとこの可愛いなと思ってオリジナルで作ってます。で、私結構これお気に入りなんですけど、棚ですね。これも楽天で8000円ぐらいで買ったんですけど、いろんな高さあって2段とか3段とか4段とかあったんですけど、ベッドサイドには4段のがいいかなと思って、4段のものを置いてます。これも赤とか黄緑とかいろんなもの色あって、ちょっとこれもミッドセンチュリーっぽくて可愛いかなって思って置いてます。で、こっち側とかは結構姿見とかがあったりして、さっきお洋服紹介したんですけど、実は結構収まりきらなくって、こっち側にクローゼットがあるんですけど、クローゼットもそんなに大きくないので、こう帽子とかを、こう、クローゼットのドアの部分に引っ掛けられるフックみたいなのをつけて置くようにしてます。で、ちょっとここなんかも、ジャンクジャーナルって言うんですかね。こう、古いアメリカの雑誌とか切り抜いたやつとか、可愛いカードとかを飾って、ちょっと隙間を埋めてます。どうしても隙間があるとなんか貼りたくなってしまうので、はい。で、ちょっとクローゼットの中を見ていきます。で、ちょっとクローゼットの中ももうぎゅうぎゅうなんですけど、こんな感じですね。あんまり整頓って感じじゃないですけど、結構スペースぎゅうぎゅうで置かせてもらってるんですけど、まず私結構引き出しを開けたり閉めたりみたいな、こう2ステップ踏む収納が苦手で、なんでこうポンポンポンってこう投げ込める収納っていうのを目指してて、普段ちょっと今日は撮影のためにちょっと変えてるんですけど、普段はここになんか下着とかもうポンポンポンって入れてしまうので、なんかこういうインナーとかハンカチとか、あとなんかこうタイツとか靴下とかをこれ子供用のおもちゃを入れる
なんかおもちゃ収納なんですけど、これも楽天で5000円ぐらいで買って、それにこうそういう小物を入れるようにしてます。こうするともう畳んでポンって入れるだけなのでめちゃめちゃ楽で、これおすすめです。でお洋服はこっちには結構無地とか柄のないものとかアウターとかをしまってます。これ100均の服なんですけど、トートバッグとか下げるカバンとかをここに置いてます。でこれも IKEA の多分よく皆さんが使ってるような収納をぶら下げて、なんかスカートとかトレーナーとかロンティーとかを置くようにしてます。でこれも多分 IKEA ニトリか IKEA で買ったベルトかけるやつにもうベルトがびっしりあります。こっち側に結構スカーフも好きなのでスカーフも収納してて、もともとついてなかったんですけど、これ100均のタオル掛けを粘着テープで留めてスカーフかけてます。で結構スカーフってツルツルするんで滑りやすいんで、この棒の部分に滑り止めのなんかシートみたいなのを貼ってるので滑りにくくておすすめです。でこんなとこにマスクとかをかけたりとかもできるのでめちゃめちゃこれはおすすめです。私は2段にして分けてます。で上にはアクセサリーをまとめて置いてます。こんな感じです。その上はなんかちょっと収納になってたので紙袋とか本とかなんかあんまり使用頻度の低いものとか上に置くようにしてます。次なんですけど、私結構一番ここ気に入ってて、これ有効ボードって言って穴の開いてる木製のボードなんですけど、壁に固定して文房具とかをしまうスペースにしてます。でこのお部屋デスクとか作業スペースがないので文房具とかをここからピョって取ってって作業とかはもうリビングとかでほとんどしちゃうので、もう本当に物を飾っておくだけみたいな感じになってますね。でマスキングテープとか好きなのでマスキングテープの収納とかにしてます。ちょっとこれ有効ボードを有効的に使えてないんですけど、この100均で買ったこの可動できるフックを貼り付けて突っ張り棒を置いて、そうするとちょっと大きい輪のマスキングテープとかがあってもちょっと浮けるので、こんな感じでいろんなマスキングテープをここに収納してます。でシールとかもあります。これを便利なんですけど小物を入れる引き出し、これはフライングタイガーで500円ぐらい、1個そんなしないかな、そのぐらいで買いました。でこういうのがあったら穴にこういう風に刺すとフックになるんですよね。こうするともうかけられるのでこういうタイプのものがあったりとか、お店みたいにこれとかもそうなんですけど、なんか袋とかを収納するのにこういうボードとかにつけたりとか、これも雑誌収納用のパーツとか、こういうのが結構楽天とかアマゾンとかにフックで売ってるので、有効ボードフックとかで調べると結構こういう感じで出てきます。でなんかこのペンとかもこういうバケツとかに入れて、このバケツは多分ダルトンっていう雑貨屋さんで買ったりとかしてます。でなんか全体的にいい感じになるように、あくまで事務的なものを収納するんですけど、ちょっと可愛くインテリアの一部として飾ったりしてます。はい。で、この下は、棚ですね。なんかこれもっと全然違う形の棚だったんですけど、これもちょっと組み立て方を変えて、なんかちょっと面白い形にしてみました。これも多分楽天で購入した棚です。で、ここにちょっと、私レコード好きなので、これを友達にいただいたんですけど、レコードプレイヤーとか、あとなんかちょっと古い雑貨、これはどこで買ったのかな、多分骨董市とか、結構私骨董品とか好きなので買った電話とか、あとこれもスピーカーですね。これ本当に使えるスピーカーでとかですね。レコードをフレーム入れて飾ったりとか、雑誌とか下には結構円盤もいっぱいあったりとかします。なんか普通に飾り棚として使ってますね。こんな感じです。とラグはなんかもともと置いてなかったんですけど、なんかちょっと寂しいなって思って、なんかあんま大きいの大きすぎると多分本当にこんぐらいしか足場ないのでちょっとあれだなと思って、ちっちゃい長楕円形みたいな形のふさふさしたラグを購入しました。これは多分 Amazon で7000円ぐらいだったかな。でいろんな大きさがあったので、どんな形の広さのお部屋とかにも合うかなっていうふうに思います。これもいろんな色あったのでとってもおすすめです。
照明はこれも楽天で8000円ぐらいで購入したちょっとレトロなかぼちゃ型のランプです。これすごく可愛いのでおすすめです。調節もできて、ちょっと今時珍しいんですけど、豆電球とかもついてて可愛いです。以上で私のお部屋のルームツアー終わりたいと思います。概要欄に私のインスタグラムのリンクが貼ってあるので、よければそちらもフォローしていただけたら嬉しいです。私がやってるウェブメディアなんですけど、ちょっとレトロなスポットとか喫茶店とかファッションとか、そういうレトロカルチャーを紹介するメディアをやってるので、よければそちらも概要欄にリンクがあるのでフォローしていただけたら嬉しいです。どうも最後まで見ていただきありがとうございました。